来ましたよ、また3ヶ月ぶりにニュージャージーでございます。結構いい天気でだんだん肌寒いんだけども、今日はね、もう察しのいい方は分かってるかもしれない、このエポレットのついたライダースで来てるんですね。ここはどこかっていうと、ショットのファクトリー。俺が今日来てるのはワンスターだから、もうこの生まれ故郷に来てるわけ。だから今日はね、ちょっと皆さんにショットのワンスターがどういう風に作られてるのかをじっくりね、ちょっとお見せするんで楽しみにしててください。じゃあ早速行ってみましょうか。行きましょう。すごいよね、この工場って110人ぐらいが働いてるみたいな。でも結構親子3代にわたって職人さんが働いてたりっていう、すごくね、年季の入った職人さんがいっぱいいる。ここがとりあえずもうショットのファクトリーでございます。これ今レザーマッチングエリアって言って、いろんな革でも同じ黒でも材質っていうか、シボ感とかシワ感とか色が微妙に違うので、それを合わせていくっていうエリアですね。で、彼がもうこういうふうにいろんな色味を合わせていったりしてマッチングを考えていくっていうエリアです。これね、革の裁断です。この俺ね、工程見るのがすげえ好きで、なんかずっと見ちゃうのよね、ずーっとやって。ここ今さっきパーツを裁断してたと思うんだけど、それをダメージがないかここでチェックしてから次の工程に移すみたい。だから何重にもそういうチェック機構があるのよね。だからそうすることでこの6、あのワンスターの品質がどんどん上がっていくっていう、そんな感じです。でもね、みんな鼻歌混じりでね、ふーんとやっててなんか楽しそうです。お、これからメイドイン USA タグをここでつけるのね。いやー、感慨深いなこれは。今ね、ワンスターのフェイシングって呼ばれるパーツを取り付けてる部分ね、ライニングと。こうやってだんだんいろんなものが縫い合わされて、後になっていくごとにパーツがでかくなっていく。すごくね、この工場効率的にできてて、奥に行けば行こうとどんどん物が大きくなっていくみたいです。今これね、彼女あの袖のライニングを縫い合わせてるっていう工程ですよね。当たり前だけど、革ジャンって革だけじゃないんで、そのライニングとかもね、一個一個こういう風に作っていって最後に合体するっていう感じなのよ。また早いからね、これ写真で撮るとすごい一瞬のあれなんで。これは今見ごろにポケット用の穴を開けてるとこだけど、あ、もう一気に開けてくる。
これ今襟とエポレットを作ってる工程、これ裏返してこう叩いてんだよね、なじませるためにこう革を。わかるかな、これエポレットね。だからこういう思いをして作ってもらってるエポレットを俺は切ってたんだと思うとちょっと申し訳ねえなと思っちゃうよね。これからはちょっとねエポレットを切らないっていうで革ジャンを楽しもうかな、そんな風にね。だから俺は絶対このワンスターは切りません。こんなね一生懸命作ってる方を見たらね切れません。これねベルトのハトメ今打ってる、すっげえリズミカルに打ってるじゃない。もうほんとねさっきのエポレットといいベルトといい切るのやめるよ俺ぐらい、なんかこう一個一個ねこういう細かいパーツも職人さんたちがすげえ丹精込めて作ってるから、良い子はねパーツを切らない方がいいかもしれないです。今ねちょうどファクトリーがね10時のおやつタイムになったということで、ちょっとこういう部材のとこ見せてもらおうかなと思ってんだけど、ちょっと見て、いろんなさパーフェクトタグがあるのよ歴代のね、あるでしょ結構。で下にはこのメイドイン USA タグが、わかるかな、この下ほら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 あるんです。いやなんかさ一枚一枚記念にもらってきてな、これって思うぐらいね、うん、見つけちゃいましたよこの箱。何ですかそれは、うん、見てスタース、うわー、おーおー落としてた。よしこれね、だからまさかさこれがあればブワーって打ち込んでワンスターじゃなくてメニースター作ることできちゃう。いやいやいや、やっぱりファクトリーだからね当然あるとは思ってたけど、ここまで揃うと圧巻ね。そうですね、うん、いやちょっといいなこれ、テンション上がるねこれ。これ今革をすいてる工程、縫い合わせたりするとそれが元の厚みだと結構やぼ、なんつうんだろう、大変になっちゃうんで、そこの縫い代の部分とかを軽くすくのよね、まあ、そういうので今やってます。これすげえ軽くやってるみたいだけど結構いろんな技術が要求される工程ですね。これはフロントジッパーつけてるとこね、やっぱこうでかいパーツつけるのってさ盛り上がるよな絵的に、うん、これあれよね、いわゆるここね、あコインポケットのフラップ塗ってるとこです。こういうねやっぱ細かいパーツももうやっぱパッと見分かるじゃん、まあ、こういうのがだんだん嬉しいよね。そうですね、こういう細かいところも全部ちゃんと縫ってる、そうちゃんと縫われてそれが合体してワンスターになるわけだから、いいです。いや楽しいね、楽しいですねこれは。あこれ見てポケットの袋をねこうつけていくわけよ、玉縁ができてくる、ちょっと待ってほらダーッとこうやって縫っていくんですね。ね、だから裁断から見てきたけど、はい、だんだん革ジャンの形になってきてるでしょ、うん、そうですね、少しずつ形成されてきたのがちょっと分かります。その全貌が明らかになってきてる。ほらほらポケットフラップ、コインポケットのねフラップがこうつくと、もうこれ見たら絶対ライダースわかる、ライダースわかります、ね、うん、結構大事なパーツですね、大事なパーツよこれ。これはね今背中部分の構成だね。あ、これでどんどんプリーツができていくっていう感じになるんですね。すごいね。
これでね、内側にこういう風にゴムを入れることでこう動きやすくっていうか、動いても戻るようになってるの。なかなかこういう工程って見ることできないからさ、ね、ゴムをこう、ゴムのバンドを入れることでより動きやすくっていうか、こう戻りやすくっていうか、前身頃と後ろ身頃を縫い合わせてる工程ね、まあ、全部裏返して作業してるからなかなか分かりにくいけど、それを直すと多分あ、そういうことかみたいな。今襟が裏後ろ側にあるからあんまり分かりにくいけども、襟をつけてるとまた早いんだわよ。うわ、ほら来たよ。めちゃめちゃ綺麗ですね。これは今ボディと袖をくっつけてる工程、わかる？こうやって袖をつけて、どうやって入れるんですか？そう、どんどん形になってってるから。なるほど、なかなか見れない。なかなか見れない。もう全部裏返してやるからね。ちゃんと縫わせてる、はい、こういう感じになってます。ノールックでこっちにピョーンって渡してくれましたけども、はい。なんか今まで身頃縫い合わせたりライニング縫い合わせたりしてたでしょ。今度それがガッチャンコされてレザーとライニングを一緒に縫う、今度合わさる工程に進んでいくみたいなので、ちょっと見に行く。表で身頃とかいろいろ縫い合わせてる革と、今度ライニング、それをね縫い合わせていく格好だから、裏返しにつけて最後にベロンと、ひっくり返すんで、全部今裏だけども、ちょっとこれ見てみて、わかる？これがライニング、これ革、これを最終的にまたひっくり返すんだけどっていう、こういう感じになってるね。ざっくりと裏返しにして、よりちょっと細かいところっていう感じで、なんかこう流れ作業になってるっぽいね。そうですね。今日さっきライニングつけたやつを今そうペロッとやってる、ペロッとやってます。生まれてきてますね。革ジャンが。でまず大雑把にベロッとこうひっくり返して、襟とかってやっぱりそれでも難しいんで、こういう補助の棒とかを使って綺麗に裏返していくわけ。ほらこういうとこ、縫い合わせ部分とかを、襟のエッジ部分とかこういう部分を、もうここまで来たらもう完全にワンサス、まあ、ライダースス、もうあとはもう完成間近っていう。俺これで売ってても買っちゃうかもしれない。今日特別なものをちょっとね見せてくれるっていうことで、この工場に現存する一番古いミシンを見せてくれる。これベルトループ用のミシンなんだけど、まあ、少なくとも80年以上昔、もしかしたら100年以上昔かもしれないっていうミシンでね、今やってくれてるんで、ちょっといい？これアンティークですよ。なんかベルトループ用のミシンらしいんだけど、細かいところを縫いながら余剰分を同時に切ってくれるっていう優れもの。この80年前でこんな機能がついてるんですか。やっぱり物としてかっこいいもんな。バリバリ動いてる感じですね。そうだから、ちょうどほら余剰分切り進めてるの分かる？はいはいはい、こういうことができちゃうというね。かっこいいです。 Thank you。
さっきひっくり返したじゃない。そしたら今度こういう周辺のステッチ最後をいろいろ縫ってって、もうほぼ完成っていう状態だから、今仕上げ、もうほぼ仕上げのステッチワーク。絶対失敗できない工程でまた。確かにそうだよね。もうここで失敗したら今まで何だったんだって話になっちゃうから、うん、だからよっぽど細心の注意を払ってねやる工程。最後はねスタースタッツなんで、スタースタッツをつけて初めてもワンスターになります。ちょっと見て、これね専用のね打ち機なのよ。ほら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 、ここに入れてギューッと踏む。そうすると綺麗に入りますね。綺麗です。逆でこういう風にもう一回セットして、うん、でもう一個の方ね、はい、これでワンスターの完成でございます。完成ですね。いやー Thank you very much。 Thank you。 いややっぱりさ、こう作られてる現場見るのって面白いよね。だからやっぱりみんながね普段目にしてるそのいわゆるライダースジャケットのマスターピースワンスターがね、全てここで作られてるっていうのをねぜひね覚えておいてもらいたいわけよ。そうすることでいろいろね映像に映ってくれた職人さんたちが触って一生懸命作ってくれたものを俺たちが着てるってこと。俺が今日着てる516の UST も同じこと、もう今日里帰り果たしてるからね。いやー本当にねいいもの見させてもらいました。これを見てねぜひ皆さんねちょっとぜひ一度ワンスターに袖を通してもらえたらねいいかなと思います。じゃあまたお会いしましょう。さよなら。すごいなこの量は、全部欲しいねこれ。多いねこれは。最高です。なんかこう革ジャンに囲まれてると幸せな気持ちになる。